はい、レオンチャンネルです。本日紹介するのはこちら、列車合体シリーズ特急列車 EX 電王列車です。はい、これは劇場版仮面ライダー対戦に登場した特急王恐竜人フューチャリングデンライナーの脚部に合体する列車ですね。列車シリーズですからサイズはいつもの列車なんですけど、先頭部分がガラッと変わっててちゃんとデンライナーっぽくなってますね。映画同様、特急王と恐竜ジャー列車があれば3体合体ができますね。では合体や音声確認を含めてレビューしていきます。はい、中身はこのようになってます。電王列車が2両1セットになってます。両方とも基本的なデザインは全く同じで、ジョイントの位置が違いますね。一応外側に何もない方が1両目で、ジョイントがある方が2両目ですね。こんな感じで連結します。では先頭車両を使って細かく見ていきましょう。全体はこんな感じ。上側と下側、珍しくグレーカラーですね。そしていつも通り連結パーツが前と後ろにあって、列車合体シリーズですから合体パーツもついてます。これは両方ともついてますね。それと足パーツに変形するためのスイッチもあります。なのでここを上に上げて車両をスライドすると足になりますね。このギミック自体はブルー列車、グリーン列車と全く一緒です。比べてみるとパーツはほとんど一緒なんですけど、やっぱり先頭車両が全然違いますね。いつも通り下側に車輪がついてますから、両方とも転がし遊びができるのと連結遊びもできますね。もちろん他の列車に対応してます。では次は特急王恐竜人を使ってフューチャリングデンライナーに合体させます。合体といっても足のパーツを付け替えるだけですね。ではグリーン列車とブルー列車を外して、電王列車を足型にします。ちゃんと下の部分が設置しやすいように斜めにカットされてますから、ジョイントが外側に来るように特急王にセットします。完成、特急王恐竜人フューチャリングデンライナー。あれ、この合体はフューチャリングデンライナーの完全体ですね。はい、映画のワンシーンを再現してみました。 RD デンオのメットパーツサイズがバッチリです。では改めてパーツをセット。今度こそ完成、特急王恐竜人フューチャリングデンライナーです。はい、完成しました。ちゃんと顔パーツが恐竜人になってますね。そして足のパーツが変わっただけでこんなに印象が違うんですね。特急王恐竜人でも十分かっこいいなと思ってたんですけど、足元に電王列車が入ると映画で見たままの合体になりますので、これは興奮しますね。いいじゃないですか。ちなみに映画のパンフレットを見るとこんな感じです。やっぱり似てますよね。この合体は再現度が高いです。グリーン列車とブルー列車のパーツが途中から色が変わることによって、ロングブーツを履いているようなおしゃれなデザインになりましたね。さらに恐竜人の武器の5連充電剣を持たせればより恐竜人っぽさが出ますね。ただ設置性はいつもの特急王よりちょっと弱いですね。ではここからはじゃんじゃん妄想合体していきましょう。まずは電王列車を腕のパーツに付け替えると、はい、こうなります。これはなかなか強そうですね。あとはいつもの特急王に電ライナーをセットしてみたり、手足すべてのパーツを付け替えれば、これこそ特急王フューチャリング電ライナーですね。全身が電王列車になってます。ちなみにレッド列車に取り付けることはできるんですけど、曲がる方向が逆側ですから、ここに合体はできないですね。ただ、逆にセットしたら、いけるかと思ったらダメですね。あとは、このジョイントを使って、タンク列車とカーキャリアをはめて、砲台部分の列車を電王列車に付け替えます。ガチャッと。はい、完成。超特急王電ライナーです。はい、もうめっちゃくちゃですね。でもなんとなくかっこいい気がするのは僕だけでしょうか。この列車の向きを変えたいんですけど回転しないんですよね。それでも砲台部分が電ライナーになってるのは面白いです。もちろんその他にもディーゼル王との合体も楽しめますね。ただこれはあんまり似合ってないですね。では特急チェンジャーで音声確認します。ちなみにどちらの車両を使っても鳴る音声は同じです。まずはセット、特急チェンジ。では列車召喚。召喚個別音声はなしですね。乗り換え変身。仮面ライダー、電王、乗り換えて特急1号。
ライダー系のレジェンド列車でもいつも通りの音声遊びができます。はい、ということで特急列車 EX 電王列車を紹介しました。恐竜ジャー列車があれば映画に登場した合体が完全再現できますし、ジョイントパーツがある分今後発売される列車シリーズとも遊べそうです。以上、列車合体シリーズ特急列車 EX 電王列車の紹介でした。はい、チャンネル登録をすると最新の動画が見やすくなります。パソコンでご覧の方は画面のボタンをクリック、スマートフォン、タブレットでご覧の方は動画説明欄か画面の下のチャンネル登録ボタンからよろしくお願いします。